機械界。アーケードからの移植作でシューティングゲームの枠を超えた作品なんだ。通常シューティングゲームといえば硬派な戦闘機が主役だけど、このゲームでは和風のみこさん、さよちゃんが活躍するんだよ。和風ファンタジーってどんな感じ？妖怪たちに誘拐された七福神を救出する物語なんだ。お札やお祓いを使った攻撃が新鮮でほのぼのした雰囲気があるよ。でもゲームの中身はシューティングゲームらしく、挑戦する人を待ち受ける難易度は高いんだ。ミニスクロールってどういう意味？プレイヤーがコントロールしてステージを進める方式で自由度が高いんだ。だから戦略を練りやすいけど、その分難易度も上がるんだよ。危機海外はそんな独特のシステムが魅力の一つなんだ。続編やさよちゃんの人気についてもっと教えて。このゲームの成功でさよちゃんはタイトーの代表キャラになったんだ。続編ではさらにゲーム世界が広がり、さよちゃんの冒険が続くんだ。そしてさよちゃんは他のゲームやイベントでも登場するようになった。駄菓子屋での思い出や PC エンジン版の挑戦を多くのファンが共感しているんだ。難易度の高さはプレイヤーの技術を磨く良い機会にもなるよ。クリアするコツはあるの？敵のパターンを覚えて、お札とお払いの使い分けが重要だね。そしてステージの特性を理解してうまくニースクロールを活用しよう。一緒に練習して少しずつ上達していこう。一緒に挑戦するのが楽しみだよ。和風ファンタジーの世界で妖怪たちとの戦いを楽しもう。さよちゃんと共に七福神を救出する大冒険に出発しよう。難易度は高いけれど、その分クリアした時の喜びも大きいんだ。危機海外の挑戦はまさにプレイヤーの成長物語でもあるんだよ。それじゃあ準備はいいかな？さよちゃんを操作して妖怪たちとのバトルを始めよう。準備万端。さよちゃんと一緒に全ステージクリアを目指すよ。さあ危機海外の世界へ。この旅が君たちにとって忘れがたい思い出になることを願ってる。加トちゃん、ケンちゃんのゲームについて話そうか。これは人気テレビ番組をベースにしたアクションゲームなんだ。プレイヤーは加トちゃんとケンちゃん、どちらかを選ぶことになるよ。選ばなかったキャラはなんと敵として登場するんだ。へえ、それって結構斬新な設定じゃない？本当にそうだよ。プレイヤーを悩ませる楽しい要素の一つだね。加トちゃんはジャンプが低めだけど滑りにくい特徴がある。ケンちゃんは高くジャンプできるけど滑りやすくて操りづらいんだ。キャラを選ぶだけでゲームの難易度が変わるのかな？その通り。キャラクター選択が戦略の大きな部分を占めるんだ。操作方法はシンプルで、ジャンプやキックで攻撃ができるよ。敵を踏みつけることでダメージを与えることも可能だね。じゃあどんな特殊攻撃があるの？実はしゃがみ続けるとおなら攻撃ができるんだよ。えみ、それはちょっと予想外だね。ゲームの演出には番組の要素がたくさん取り入れられているんだ。バカ殿のコスプレや加トちゃんってのギャグも登場するよ。太鼓を叩いて無敵になるなんてすごく番組っぽいね。ファンにとっては本当に楽しいサプライズがいっぱいだよ。ただしゲームの難易度はかなり高いから気をつけてね。そんなに難しいの？ちょっと怖くなってきた。でも挑戦心をくすぐる難易度がこのゲームの醍醐味なんだ。攻略が難しいけどクリアした時の達成感は格別だよ。難しさを乗り越えることで達成感を味わえるんだね。そうそう、挑戦することが大切なんだ。一緒に頑張ろう。ゲームの進め方次第でいろんな発見や楽しみ方があるんだ。特におなら攻撃なんてプレイヤーを笑顔にするに違いない。本当にユニークなゲームだね。楽しみだよ。大事なのは楽しむこと。難易度に負けずに挑戦しよう。このゲームの魅力を最大限に味わおう。準備はいい？ずんだもんと一緒ならどんな難易度も楽しくクリアできそう。それじゃあレッツプレイ。一緒に加トちゃん、ケンちゃんの世界を楽しもう。ライザンバー2 FM タウンで発売された
続編の物語は奇跡の逆転勝利から始まるんだ。主人公は地球への凱旋中、ソウル・エンパイアの攻撃に直面する。そして恐怖の戦いが再び幕を開けるんだよ。ゲームのスタイルはどうなっているの？横スクロールのオーソドックスなシューティングゲームで、パワーアップシステムが特徴なんだ。オーバーブースト機能で高速移動を駆使する戦略が求められるよ。そして地球がすでに侵略されていたという衝撃の事実が明らかになる。前作を知っている人には衝撃的な続編だね。映像美は特筆もので、敵味方のディテールが CD ロムを感じさせるレベルだ。しかしその美しさに騙されてはいけない。難易度は非常に高いんだ。狭い空間での戦闘や敵の猛攻がプレイヤーを試すんだ。それでも何か乗り越えがいはあるの？オーバーブーストで南極を切り抜けると爽快感は格別だよ。戦いの中でまるで自分がそこにいるかのような感覚に陥るんだ。挑戦心をくすぐる作品で、上級者でも満足できるんだ。 BGM の素晴らしさも何度も挑戦する動機になるよ。実はね、私がクリアするまで約6時間かかったんだ。笑い。6時間も。でもクリアする喜びは大きいので。大きいよ。挑戦と努力の末に得られる達成感は格別だから。ライザンバー2、激戦を乗り越える喜びを一緒に味わおう。ゲームの難易度に挑むことは自分自身の成長にもつながるんだ。地球を救うたびに再び出発しよう。ソウル・エンパイアに立ち向かう時が来たんだ。そしてシューティングゲームの世界で最高の爽快感を一緒に味わおうじゃないか。準備はいいわ。一緒に地球を救いに行こう。ライザンバー2の世界へ。それじゃあ挑戦の旅を始めよう。この戦いが君たちにとって忘れられない冒険になることを願ってる。虎への道、カンフーの精神が息づく作品なんだ。アーケードの名作を家庭用に移植したこのゲームは、カンフー使いリーウォンの壮大な冒険を描いているんだ。彼の使いの地は、さらわれた子供たちを救い出し、悪名高い竜王剣を打ち倒すこと。ゲームはライフ制を採用していて、プレイヤーの技量が直接試される。修行フェーズってどんな感じ？修行フェーズでは、リーウォンの能力を高める機会があるんだ。ライフ増加やトラ機構を習得できる。敵の数は多く、それぞれがリーウォンに異なる挑戦を提供するんだ。そして各ステージの終わりには、忘れがたいボスが待ち受けている。彼らは一筋縄ではいかない強敵ばかりだ。カンフーブームが影響してるの？そのブームがこのゲームの人気に火をつけたんだ。でもその中身はブームを超えた魅力がある。コミカルな外見とは裏腹に、このゲームの難易度はかなりのもの。初心者でも簡単には進めない。だけどその難易度がプレイヤーに真の挑戦を与え、カンフーの達人になる旅を体験させてくれるんだ。最初のステージからプレイヤーの技と心を試す。多くがここで諦めてしまうが、それが虎への道の真髄。挫折しそうになっても挑戦し続けるべき。その通り。このゲームは挑戦し続けることでしか進化を発揮しない。修行と成長を繰り返すことが重要なんだ。修行フェーズで得た力を駆使してイーウォンを勝利に導こう。それが君のカンフー精神を育てる。バラエティ豊かなボスたちとの戦いは各ステージのクライマックス。彼らを倒すことでリーウォンの旅は新たな高みへと達するんだ。虎への道を通じてカンフーの真髄とそれを極める喜びを体験しよう。挑戦の連続だが、その先には達成感が待っている。さあリーウォンと共にさらわれた子供たちを救出し、竜王剣を打ち倒す旅に出発しよう。リーウォンの勇気と精神を胸に、私も虎への道に挑戦してみるわ。勇敢な心で挑めばきっと道は開ける。リーウォンと共に君もカンフーの達人になれる日が来ることを信じているよ。地獄めぐりを紹介するよ。タイトーが制作した名作アクションゲームの移植作品なんだ。地獄めぐりってどんなゲームなの？アクションシューティングゲームで、かくれんぼうが地獄を旅して閻魔大王を鎮める物語だよ。横スクロールのアクションで、
マハタマとジャンプを使いこなすんだ。マハタマって何？どう使うの？マハタマは壁に反射して跳ね返るから、これを利用して敵を倒すんだ。全7ステージを戦い抜くんだけど、結構恐ろしい妖怪が相手なんだ。妖怪相手だとちょっと怖そうだね。音楽や背景も不気味な雰囲気があってホラーっぽい感じだよ。ボスは2体しか登場しないけど、マハタマの反射を駆使するのが楽しいんだ。それは面白そうだね。他に何か特徴はあるの？隠しアイテムを探すのも面白い要素で、探索が楽しめるんだ。ジャンプアクションが難しいから何度も挑戦してクリアする感じだね。難しいけど頑張ればクリアできる難易度なんだね。そうだよ。精神力を鍛えるのにちょうどいいゲームなんだ。かくれんぼが地獄をめぐって乱心した閻魔大王を改心させるんだ。そのストーリーも面白そうだね。システムも独特で、マハタマの色やストックを駆使するんだ。スペシャル玉攻撃も使えて戦略的に戦えるよ。いろいろな攻撃ができるんだね。ミスの条件も多そうだけど。敵に触れたり火や海に落ちたりするとミスになるんだ。でもコンティニューが無制限だから何度でも挑戦できるよ。それなら難しくても挑戦しがいがあるね。そうなんだ。アイテムも多くて攻略の幅が広がるんだ。最後の閻魔大王との戦いも手応えがあって楽しいよ。ビクトリーラン、 PC エンジン発売時に同時にリリースされたレースゲームだ。ダカール、ラリーを題材にしていて、当時としては斬新だったんだよ。 PC エンジンの能力を生かした演出でファミコンとは一線を画したんだ。へえ、具体的にどんな演出があるの？砂漠や夜間のレースなど環境の変化がリアルに描かれているんだ。カスタマイズシステムもあって、5種類のパーツで自由に組み替えられるよ。車体はポルシェに固定されているけど、細かい調整が可能なんだ。消耗度っていうのはどういう意味？レース中に車が徐々に劣化していくことを示していて、部品の交換が必須なんだ。夜のステージでは視界も悪くなるし、リア力追求のための工夫がいっぱいだよ。難易度は相当高いのかな？かなり高いよ。リアリティの高さがそのまま難易度に直結しているんだ。でも難しいからこそクリアした時の達成感はひとしおだよ。ビクトリーランは PC エンジンの隠れた名作とされているんだ。 iOS で遊べるって聞いたけど今でも遊べるの？移植されたことは事実だけど、現在の状況は確認する必要があるね。一緒に調べてみて、遊べるなら挑戦してみよう。挑戦するにはどんな準備が必要？まずはレースのコースや消耗度の管理方法を学ぶことから始めよう。そして夜間のレースなど視界が悪い条件下での対応策も考えておこう。パーツのカスタマイズも重要だから、どのパーツが何に影響するかを把握しよう。なるほど、かなり戦略的に進めないといけないんだね。その通り。でも戦略を練る楽しさもこのゲームの醍醐味の一つだよ。根気よくチャレンジして少しずつ上達していこう。ずんだもんと一緒ならきっとクリアできる気がする。もちろんだよ。一緒に頑張ってこのレースを制覇しよう。邪聖剣ネクロマンサー。このゲームは復活したマソラオアザトースを止めるための壮大な旅を描いている。一見典型的な RPG のように見えるけれど、実はクトゥルフ神話が深く根付いているんだ。クトゥルフ神話とは H.P. ラブクラフトによって創造された、宇宙に古くから存在する神々や異形の生物が織りなす恐怖の物語群なんだ。この神話の世界では知識は狂気をもたらし、人類は宇宙の真実の前に無力だ。1980年代にクトゥルフをモチーフにした作品は珍しく、邪聖剣ネクロマンサーはその独特な世界観を RPG で再現した先駆けだったんだ。プレイヤーは主人公と仲間を選び、高いエンカウント率と強敵に立ち向かう。マハタマやジャンプなどのアクションを駆使しながら暗く不気味な世界を進むんだ。ゲームはクトゥルフ神話の特徴であるコズミックホラーの雰囲気を色濃く反映している。理不尽なほどの難易度もその世界観の一部と言えるんだ。しかし
不気味で緻密に練り込まれたこの世界は多くのファンを魅了し続けている。リメイク版ではこの難易度が抑えられ、より広い層に楽しんでもらえるようになっているんだ。邪聖剣ネクロマンサーの冒険を通じてクトゥルフ神話の深淵に触れることができる。この世界での戦いはただ敵を倒すだけではなく、宇宙の真実に挑むというもっと大きな意味を持っているんだ。難易度が高くてもその先にある達成感と、不可解ながらも魅力的なクトゥルフ神話の世界を体験する喜びは計り知れない。覚悟を決めて邪聖剣ネクロマンサーの世界に足を踏み入れ、邪聖剣を手に入れる旅を始めよう。この冒険が君を新たな境地へと導くだろう。クトゥルフ神話の恐怖と魅力をこの RPG で存分に味わってみてほしい。全て